WWS チャンネルをご覧の皆さん稲ーのののでででですすすすベスドラムのイサギですそうですね、あのーまあ、僕らも15年前からこうしてロッキンジャパンフェス出させてもらってますが今年はとにかく暑い、暑いね、暑いとにかく暑くて、あのーまあ、ちょっとセットリストはいつもと違った感じで、えー、今回攻めたんですけどすごくたくさんの方々に見ていただき嬉しく思っております。 そうですね、今回の「空に歌えば」の後に「くだらない歌」という曲をセットリストに急遽入れて、えー、ライブをやったんですけどなんか、まあ、いつもなら「空に歌えば」で終わるところを、えー「くだらない歌」という曲で、まあ、いろんなバンドとしてのメッセージをねたくさん込めて MC も含めてやったので、あのー、本当にたくさんの方々に見てもらえて聞いてもらえてすごくありがたいなと、あのー、20周年の記念の年なので。 すすごく嬉しくし思ってます野外ライブの魅力もうあの今こうして喋ってる最中もとにかく汗が止まんないんですけどやっぱりこう普段のねライブハウスと違って天候に左右されるじゃないですかだからまあこういうピーカンの時も非常に気持ちがいいですしあの雨が降ったら雨が降ったりまたドラマがね,ね生まれたりするのでなんかそういうその時しか味わえない感が。 ナツフェスの魅力だと思います、えー、WWS チャンネルご覧の皆さん「えー、稲子あいだ」ですが今年20周年を迎えることができましたあのー、本当に誰に言われたでもなく好きで音楽を続けてきたら、まあ、20年経っていたっていう感じですがなんかね、あのー、本当に世代関係なくたくさんの方々に「稲子あいだ」の曲がこれからも届けば嬉しいし あのそういう意味を込めてですね、えー、今年は、えー、ベストアルバムも、えー、リリースしますし、えー、ベストアルバムをリリースしたツアーもございますのでぜひ「稲、えー、ゴライダー」変わった名前ですが、えー、20年目の、えー、ベテラン感をぜひ楽しんでいただけると嬉しいなと思います。